闇を切り裂き、いざ咲き誇らん天下百件、ザン朝ごはんあバタバタしてて忘れてたお祭りって楽しいし、思い出に残るよね。あどっかから祭り囃子が聞こえてこないお祭りの下調べ完了みんな笑顔で素敵だったよ大主、お祭り終わっちゃうよ。 気合い入れすぎ。<laughs> そうかも。寄ってらっしゃい見てらっしゃい千に会いに来てくれたのやったね大主と一緒だと楽しいな。たくさんの人に喜んでもらおうね、大主。散らかってるけど、ゆっくりしててね。お祭りは好き私はとっても好きだな。 待ってましたまた買い出しに付き合ってよあれあれあの景品は、どこ置いたっけまた屋台やって、一緒にラムネ飲もうね。えへへ、せんちゃん氷炭だよ似てるでしょ浴衣の刺繍これは悲願花だよ大主の手、なんだかあったかいよ。ちゃんと着ろ でも、動きやすいよ。興味があるのは浴衣それとも、線かないたずら好きの大主も、線は好きだよ。悪いんだけど、今は忙しいんだよね。とと、今のは事故だよね。ふふ、もっと触ってもいいよ。なんて。ん <laughs>、線だって、恥ずかしいんだよ。 やりすぎ。切っちゃうぞ。ああま、待ってさらしがいけないことする大主は、バーンだよ。誰かの役に立たないといけないのに。大主、寄ってらっしゃーい。ねえねえ、大主夏祭りの屋台って素敵だよね 寄ってらっしゃい見てらっしゃいこのお祭りでたくさんの人を笑顔にしたいな。